るの？何にも何にもって何か隠したじゃん。これから、うん、キツネとクニコの、うんうん、ワクワクソーセージが始まるからといって、うん、ちょっと先に勉強してたわけではないよ。あ、うん、なんかすごくわかりやすいね。そうそう、わかりやすいの。え、そう、キツネとクニコのワクワクソルフェージはとっても楽しくて、うん、とってもわかりやすい、うん、でしょ。そう、あの大人気のクニコ先生の音楽室のソルフェージがなんと、ちょっと待って、はるちゃんどうした？なんかうるうるしてなんかスーって言ったりだ。慌ててるね。内容別に。それから、キツネとクニコのワクワクソルフェージが始まるからって先に勉強してたわけじゃないよ。わかりやすいのね、キツネくん。そうそうそう。ちょっと理解しようと思ったらしてないよ。そうね。あの、そういう話。はい。そういう感じ。わかりました。そういう感じ。なんだよ、受けちゃった。受けちゃったっていうか、言えばよかったのね。切るよ、切るよ。髪の音がバリバリ入っちゃうからダメ。あ、髪の音入っていいかな。 もっと優しくして。ガチャガチャやったのに。音がでかすぎちゃう。ダメ。やっぱり声がこもってるから、髪の音の方がはるかでかいから。あんまりガチャガチャしない。うん。まあ、そんなにガチャガチャ。あれ、キツネくん何やってるの？何にも。今決して、うん、これからキツネとクニコのワクワクピアノソルフェージのオンデマンドクラスが始まるからって、うん、自分だけ先に勉強なんかしてなかったよ。なんかすごくわかりやすい。そう、すごくわかりやすい、うん、ソルフェージのクラスにありますよ、これから始まるのは。って、あー、キツネとクニコのオンデマンドの、オンデマンドのピアノソルベージですね。あ、間違えた、もう一回やり直し、はい、もう一回お願いします。すいません。